来るかどうかわかんないけど。今日はね、ホタテを追加してる。これホタテそこにあるの、入れるのこれが。これから入れるの。月が出てるよ。月を見ながら。どこどこ？真正おお、本当だ。素敵じゃん。ねえ、よいしょ。あとね、枝豆も。新じゃがも楽しみ。そうそう、なぜか収穫できちゃった。たくましいね。ちょっとこれで今温度下がったから。ホタテをじゃあちょっと一回蓋して少し待つ。よし、じゃあいただきます。いただきます。からし。ありがとう。じゃがいももいいね。あとホタテ。ホタテはサプライズ。ホタテは嬉しかったね。じゃがいもがすごい美味しい。じゃあ食べちゃおう。じゃあ畑で採れた大根おでんと日本酒を合わせてみる。どうだろうね。どうだろう。これがやりたくて。よし、じゃあいただきます。これあげる。合うね、やっぱりね。でもさすがにまだちょっと早いよ。もうちょっと煮込んだ方が。でも美味しい。美味しい？で、この大根のおでんに日本酒を合わせたかったんで、その分残しておきました。新田本家の日本酒と畑で採れた大根おでんをいただきます。柔らかいよ。これ染みてる染みてる。美味しいよ、大根。よかった。そして日本酒。もうそりゃうまいさ。そうだね。さすが新田本家。常設テントのシートを貼ってみたんですけど、なかなかちょっと生産が凄まじいことになってます。がむじがら。ちょっとね、テントなのこれ。いや、もう強風対策でこれぐらいやった方がいい。やりすぎぐらいの。ちょっと冬の間は怖いので、見た目もちょっと考えなっていう状態だけど、これだとこの間よりも強い風が吹いてもなんとかなったんですよ。だんだんにちょっと見た目も配慮していきたいなとは思うんですけど。すごいね。すごいね。250メートルのハウスコールを使い切る。こっち側を夏
られるようにまたちょっと改造しないといけないんですけど、やっぱり冬はいくら風よけがあってもテントタープの方では寒いので、ここにモノコこたつは真ん中この辺？どうだろうね。いろいろやってみて。今もちょっと風吹いてるけど全然影響ないね。美観とかを無視した状態でコードをぐるぐるしたら、とりあえず完成ということで、1週間このまま常設のまんま過ごしてみて次週どうなってるかってところだね。いや不安だな、ここを離れるでの。ももうやるだけのことはやったから、あとはもう祈るしかない。はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。残りの大根を全部収穫しちゃいましょう。じゃあこれから行くよ。全部剥いてっちゃおう。こっち来た。次これよいしょ。まあ結局曲がってる。これが一応太いんで。ただね、ちょっと怪しい音がする。